ということで、マラケシに到着しました。アフリカ大陸、空からの景色も今まで見たことない景色ですごい感動しました。で、今入国審査で並んでるんですけど、すごいすごい人、こんだけ出てきたとこなんですけど、飛行機降りてから1時間もかかった。こんなに長くかかったの初めてかもしれない。すごい審査がめちゃくちゃ厳しくて、泊まるホテルをよく聞かれるみたいですね。だから準備しておいた方がいいと思います。でこの後はお迎えのタクシーが来てるはずなので、それに乗ってホテルに向かいます。車輪にとうとうダメージが、無事に帰れればいいかな。もう一回チェックがあるみたい。やばいな、すごい厳しい。無事にピックアップしてもらったけど待たせちゃった。ほんと1時間もかかった。暑い暑いよ、気温が全然違いすぎる。ホテルに到着しました。すっごいなんか雰囲気が全然ヨーロッパとまた違う感じ。ここはバスルームがこんな風に2階についてます。こんな感じでシャワーになって、写真で見るのより実物見ると全然違う。早くお水を買いに行きたい。ここで朝食をいただけるそうです。さっきのとこでもいいけど、いい眺め。バスが来た。あれに乗るのかな、街に行く。ということで、ちょっと早速マーケットに行ってみたいと思います。ジンナリを食べに来ました。さっきトイレに行ったんだけど、もうちょっと入れないなっていう感じだったので、ホテルまでちょっと頑張ろうと思います。しょうがないよね、やっぱり国が違うと全然違う。来たので蓋一瞬で取られちゃった。こんな感じ。ということでホテルに戻ってきました。もうだいぶ真っ暗になっちゃったんですけど、本当はサンセット見る予定だったんですけど、ご飯食べてる間に日が沈んでしまいました。今ちょうど夜の9時になります。この後はシャワーを浴びて、今日は早めに寝たいと思います。おやすみなさい。Take a picture? Yes.
はようございます。今日はここからバヒア宮殿に行ってみたいと思います。そのまままっすぐ行くだけなので迷わないかなと思うんですけど、ちょっと街歩きしてみたいと思います。高い建物がないからずっと遠くまで見えるんでね。今回泊まってるビアのコンフォビアっていうのかな、ちょっと読み方わかんない。昨日は夕方着いたのであんまり景色楽しめなかったけど、お馬さんがいる。あら、なんか疲れちゃったかな。ずっと上から見てたこのおじさん、交通整備の人みたい。すごい車。お水を買いました。すごい埃っぽい。難しいのよ、渡るのが。その歩いてる人にピタッとくっついていく。なんかベトナムよりはマシかもしれない。ベトナム全然渡れなかったから。それでもね、自信もないのよね。すっごい車。ここがモスクのところ。これ結構目立つから中心地にあるモスクなんだけど、こっから反対側が船広場に向かう場所になります。ホテルの人にもアドバイスされたけど、最初の金額では絶対買っちゃダメで、必ず金額交渉しないとダメだよって言われました。半額ぐらいになるそうです。バブーシュとか買いたいなと思ってるんだよね。私はこのモロッコで無事旅ができるのかな。なんか着いた途端不安になってちゃったんだけど、なんとかモロッコ滞在期間長いので頑張ってみたいと思います。なんかタジン鍋みたいな、お土産屋さんがこの辺りに入る。面白いね、柄がモロッカン柄なのか。このドライフルーツがすごいんだよね。 ATM がどこにでもある。空港で両替しなくても大丈夫だった。全部ミント、かわいい。ちっちゃいタジン鍋がある。かわいいな。この屋さんみたいなところで生地買う予定はない。はい、アディンクルスマ、アディンクルスマ。本当はさ、砂漠とかも行きたいんですけど、一人だと寂しすぎるので、また次回来る時のために撮っとこうって思ってます。すごいね、調味料とか入れるのに可愛いな。ここも布屋さんなのかな。布屋さんっていうかラグのお店かな。今日の足元はクロックス、持ってきたやつにしちゃった。ちょっと軽く歩く程度かなと思ってたから軽くしちゃったけど、はい、ランプ買っていきたいけどね、割れちゃうもんな。おしゃれ。あ、バブーシュ、偽物が堂々と売られてる。コースタードライフルーツのお店。すごい、ここ本当カオス。ここが船広場。夜の方がね、もっとね活気がありますよ。遅い、みんな遅い人ばっかり。断食とかがあるからなのかな。猫もすごい細かったけど。フルーツ。すごいな。なんかここに
蛇とか猿とか動物を連れてる人がいて、でそれを写真撮ったりとかするとお金をなんか要求されるらしいので、目を合わさないようにしてさらっと撮っていく。でもコブラとかがいる、見えるかな。今宮殿に向かってる途中で見つけた布屋さん、生地屋さんだね、ここ。こんな感じ、中には入らないけど生地が売ってる。路面店、何の生地だろうね。カーテン屋さんなのかもしれない。なんかね、こういうお店が多いんだよね。このモロッカの生地だね、やっぱり。洋服を作るっていうよりはお家のクッションカバーとかそういうものな感じがする。この辺の生地屋さん通りなのかな。バヒア宮殿に到着しました。ここでチケット買いました。大人で70ディラハム。さあこんな感じかな。タイルとか見れるといいけど、この外がすごい騒がしかったから中がとっても静かに感じます。もしかしたらあれだね、地震で壊れちゃったのかな。なんかそんな気がする。では早速中に入ってみます。タイルが可愛い。こう中は吹き抜けになってます。これ何の実だろうな。オレンジみたいなのがなってる。天井がすごい、全部一つ一つ描かれてる。タイルもこれ何だろう。天井がすごい素敵。この上も全部違う部屋に。ここもまたすごい。ここが広間かな。ここも吹き抜けになってる。結構広くていろんな部屋に入れるんだね。タイルがやばい、めっちゃかわいい。すっごい、足元になんか注目しちゃう。でも天井もすごい。ここが広間か。このなんか色の配色、色の配色もなんか面白い。ここ宮殿ですからね。噴水があるけど今日は残念ながら何も、水も何もない。普段は溜まってると思う。今日は涼しくて歩き回るのにちょうどいい気候かもしれない、まあ、暑かったら絶対来れないな。こんなに歩き回ってたら疲れちゃうかも。
もっとすごい客引きがあると思ったら全然ない。予想外。バブシュー買って帰りたいんだけどな。ランチはチーズオムレツにしました。卵が食べたかった。クレープみたいにすごい薄い。やっと普通のご飯食べれる。わからないかやな。ご飯のたびにこういうパンもね、もらうの。今日買ったやつ。会話すごい。これ食べたら部屋に戻ります。なんか太陽出てきたらちょっと暑くなってきた。今まで曇ってたんだけど。ここが船広場。なんか天気になってやっぱ青空でいいですね。暑いけど。おはようございます。朝食が来ました。昨日とまた違うメニュー。ビシュビシュだけど、ミントティー。一応お弁当作って。今日は寒くてダウンを着てます。なんとモロッコで雨が降りました。明日は晴れるって。猫、ニャンズがいっぱい。今朝雨が降ってたんでちょっと部屋にこもってたんですけど、晴れてきた。ちょっとホテルからいつもと違う方向に歩いて中央駅に向かってます。タクシーでも5ユーロぐらいで行けるよって言われたんだけど、ちょっと歩いてみようかなと思って。1時間ぐらい歩きそうです。でも面白い。こう抜け道とかこう脇道とか入るとこういう面白い景色が見れる。なんか市場みたいなところだったのかな。ちょっと食べ物屋さんがいっぱいあるところを抜けてきました。
新市街っていうのかもしれない。雰囲気が全然違うところに来た。あんまり観光客の人いないかもしれないね、こっちの方は。到着しました。だいたい1時間ぐらい歩いてきました。あ、スタバもあるし嬉しい。マックもある。やっとなんかあの現代に来れた気分。反対側あれなんだろう。次に向かうフェズに向かう電車のチケットを買いに行きます。予約をしていこうかなと思って、ついでにあのバスのターミナルが近くにあるはずなのでそこにも行ってみたいと思います。ちょっと気分がへこんでたけどなんか良かった、外出てこれて。すごい駅広い。さあ無事に帰るのか。窓口結構混んでる。オンラインで買えなかったので仕方なく来たんですが、ここでも買えないかな。ということでマックにしました。これジュニアサイズなんだけど、ポテトがサイズ、あと氷なしにしてもらった。通じたかなと思ったんだけど大丈夫みたい。入ってない。ちゃんと氷なし注文できました。よかった。いただきます。マラケシュに来てマックなんて。しかもキッズサイズでちょうどいい。まであのショッピングモールにいて、そしたら見てラクダさんがいた。わー、さ食べてる。お、来た、こっちに。うわうわ、こっちに来たよ。大丈夫かな。実を言うとですね、モロッコに来てから今日で3日目になるのかな。3日目になるんですけど、リスボンというか、まあ、パリの最終日にちょっと体調を崩して、リスボンの初日は病院から始まっちゃったんですけど、で体調もねだいぶ良くなって、声はねまだ少しあの喉がおかしいかなっていうぐらいで声がちょっと変なんですけど、で全然ねモロッコってヨーロッパと街の雰囲気も人の雰囲気も全然違うから、でずっとねあのモスクのお祈りの音が聞こえてくるんですよ、太鼓の音とか。でその音でちょっと気分がめいってしまって、でリヤドの中で過ごしてたんですけど、どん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 気分がめいってくるので外に出ようということで出てたんですけどね。でもちょっとやっぱりあのイメージしてたのと違うなっていうところが結構あって、へこんでたんですけど、今日はちょっと新市街の方に行って回ってきたところで少し気分転換になりました。まだまだねあと1週間モロッコ滞在しますので、楽しんでいきたいと思います。すごいね、なんだろう、穴がいっぱい開いてる。だいぶ近くまで来ました。ずっと遠くから見てたモスクなんですけど、嬉しげ、こうやってやると なんか市民の憩いの広場みたいな感じ。タイルも可愛い、グリーンですね。またタイルがおしゃれな、このモロコグリーンですかね。グリーンがすごい綺麗。
しなと思って、こんな感じ。あとここにあるコテージみたいなところ、テラコッタとグリーンかな、近くまで行ってみようと思います。すごい大きなモスクですね。このモスクはクトゥビーヤモスクって言って、12世紀に建てられてムワヒット朝様式の巨大モスクなんだそうです。さっきみたいに広い庭園と、あと噴水がある広場があって、結構あの市民の人が憩いの場にしているような感じで、この上のところにタイル、グリーンのタイルがあるのが見えるかな。ちょっとズームしてみますね。そこもグリーンのモロッカン柄になってるんですよね。で、赤土とグリーンが映えるモスクです。12世紀のものがまだ残ってるってすごいですね。結構地震も大きかったと思うのでダメージはあったと思うんですけど、そんなにあの被害があったようには見た感じはないですね。12世紀だから900年ぐらい前に建てられたモスクなんですよね。で、12世紀は日本は何時代かっていうと鎌倉時代なんだって。鎌倉時代で刀を振ってる時にこんだけ立派なものがモロッコでは建てられておりました。日本はね、あの京都とか奈良にあるような建物がね、神社とかありますけどね、人力だと思うんで下からずっと積み上げていったのかな。何にもね、針金とかも入ってない感じです。よく地震で壊れずに残っててくれてよかった。あとなんかこっち、このフェンスの下からちょっと見えるんだけど、下にも何かあるね。もしかしたらこの中見学ができたのかな。ちょうどぐるっと回ってきたところです。大きいね。近すぎるとよくわからない。うちの門とかもちょっと通ってみようかな。やっぱり土だわ、レンガと土、あと石、テラコッタ、すごい顔みたい、困った顔。こっちが入り口なのかね。ひな広場、なんかこれから夜の感じになってて、毎日毎日こうやって立ててる。毎回毎回撤去して毎回立ててる。すごいな。もう始まってるお店もある。いい匂い、すごい。こうやって番号振ってあるところがお店の番号になってるみたい。57番、私の好きな番号だけど。フェイスシェリフェイスアジムシュー、はじめさせてくれた、美味しい。終わりました。リヤドに到着しました。別のリヤドに来ました。外から想像できないくらい。
さ、お部屋を案内してくれるそうです。And then air condition, and then there is some control here. Change the temperature. Okay. And just about water that you have there, just to let you know, it's not from the bottle, but it's filtered water. It's safe to drink. Okay. Perfect. 部屋に入っていいそうなんで、こっちに移動してこようかな。一泊ぐらいはちょっと贅沢しようと思って、奇跡的に予約が取れたリアド休みです。ここはね、人気で取れないみたいで、最低が2泊なんだけど、たまたま一泊で取れました。運が良かった。で、私の部屋がここ目の前、嬉しい。テラスもあるみたい。綺麗、色がグリーンの色がとっても綺麗。ここにもニャンちゃんがいる。もうさ、外に出たくなくなっちゃうよね、こんな綺麗だと。もう観光いいかなって思っちゃう。素敵。チェックインは3時からだったんですけど、部屋を早めに用意してもらえたので、しちゃおうと思います。でもここ広くていいので、ここで少し作業しようかな。流せるみたい。よかった。これまでね、ちょっと汚い話だけど、トイレ拭いたら全部隣のゴミ箱に入れなきゃいけなかった。よかった、やっぱりここにして。ルーフトップに行ってみようと思います。今日はすごい日差しが、ここに来て一番の日差し。朝食はここでいただくそうです。嬉しい。いい眺め。
素敵。結構広いんだ。下もある。こっちも行けるのかな。これは隣？隣のルーフトップかな。違う、ヤスミンって書いてある。うわ、いい眺め。スタッフの人も優しいから、おすすめとか教えてくれたし、来てよかった。一泊だけだけど楽しもうと思います。この後観光に行ってきます。ここからは進学校というところに行く予定で。ナビがあるから迷わず行けるのはありがたいですね。ここから歩いて9分ぐらいでしたです。本当はね、雑貨とか探して可愛いの見つけたかったんですけどね。とか油断してるとバイクがものすごい勢いで後ろからも前からも来る、すごいスピードで走ってくるんだけど、この坂道を怖すぎる。今日は暑い、多分30度ぐらいあると思う。なんかカーペット屋さんかな、ラグとかがぶら下がってる。私そんなに客引きに合わないんだけど、あんまり、なんでだろう、アジア人少ないからかな。そしてラグのお店が多い。可愛いんだけどね。あ、重機だ。おお。ここも作ってるんだね、ここで。うわぁ、なんか揚げてるイワシ。ベン・ユーセフ・マドラサといって16世紀に建てられた神学校の建物なんだそうです。タイルや木彫りで装飾された中庭や礼拝堂ということで、Google の情報によると、そのような感じです。タイルがね、素敵よね。なんか今まで考えてたタイルの概念とまた違う感じなんですよね。なんかいろんな柄のタイルがあって、
になります。近くで見るとこんな感じ。浮き彫りなんですよ。全部下の手で彫ってるので、めちゃくちゃ美しい。こういうところは午前中に来た方が多分人が少ないと思うんですけど、まあでもね、いいですよ。人がいた方が活気があって。いっぱい分かれてる進学校だから、多分ここでお祈りをしてたのか寮なのか、そんな感じなのかな。すごい部屋がいっぱい分かれてる。こうやってちょっと行くと扉があって、こんな感じでちっちゃい小部屋がある。隣もすぐ小部屋になってたりして、小窓があったりして、これ寮なのかな、進学校だから寮みたいな感じなのかな。ここにもちっちゃい部屋がある。ここにもまた部屋がある。でここから下に上げるんだ。過ごしてたのかな、空を見ながら。日本とは文化が違うから不思議な感じ。これもタイ。今日もグリーンのスカート履いてきてます。暑いよ。イスラムの進学校で多い時では900人ぐらいの子供が寝泊まりをしていたそうです。みんないたまで。こんな感じで小さい扉がいくつもある。ちょうど歩いてたら近くに来ました。お腹すいた。何食べようかな。テラスなので上から見れる景色が、やっと久しぶりにお腹がすいたって思えた。来ました。卵美味しそう。
今コーヒーを頼んでいて。ハンバーガーすごいボリューム。本当はチキンのタジン鍋を食べたかったんだけど、口コミがあんまり良くないんで、すごい高い、あの3倍ぐらいする金額が。だからまあ普通にハンバーガーにしました。なんかバンズボソボソなんだけど、でもまあ美味しい。今5時半なので、もうほぼ夕飯かな、これ。今日は完食できそうです。カプチーノ、すごいちっちゃい。ございます。モロッコマラケシュ最終日の朝です。今回の朝食はこんな感じ。フルーツと、あとモロッコ流のクレープと、あとオレンジジュース、スクランブルエッグをいただきます。今日でマラケシュ最終日になります。モロッコ来てから不安でいっぱいだったんですけど、今でもまだちょっとね、まだ緊張してる状態なんですけど、今日はこれから、タクシーで駅に向かって、で駅から、7時間の電車の旅になります。でフェズという町に向かいます。すごいね、素敵なリヤドで一泊過ごしました。短い滞在期間だったから惜しい感じですが、次の滞在先も楽しみに向かいたいと思います。初タクシーの運転荒すぎて怖い。怖いし。駅に到着しました。初タクシーだった、ちょっと怖かったけど無事に到着している。これから電車のホームに向かいたいと思います。ここが、マラケシュの中央駅。少し前にも来たけど、もうね、電車プラットフォームにいるから乗れるのかな。なんかすごい緊張してストレスが溜まってる感じがします。まあ、無事に電車に乗ってこれからフェズに向かいたいと思います。さあ、何事もなく行けるかな。なんかもう冒険、ほぼ冒険みたいな感じですね。早めに着いててよかった。電車も来てるし、うわー結構大きいしちゃんとしてる駅。なんかヨーロッパでは電車乗ったりとかするのそんなに抵抗ないんだけど、なんかアフリカ初めてすぎてすごい緊張が、変な夢も見ちゃうし、ストレスがものすごい負荷がかかってる気がする。電車も今回はファーストクラスを予約しました。チケットは、こんな感じ。10時50分で11プレイス55だからシートが55、11両目の55シート。11両目って一番前かな。どうなんだろう。帝国通り出発しました。ほぼマラケシュ、バイバーイ。ファーストクラスにしといてよかったかも。結構座席広々で、足元
運よく窓側の席になりました。テーブルもついてる、ラッキー。今度はフェズの街をお届けしたいと思います。私の動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。まだまだ旅続きますので、よかったら次の動画も楽しみにしていただけると嬉しいです。